お客様にお知らせいたします。ただいまこの時の踏切の安全確認を行っております。安全の確認の取り次第運転を再開いたします。少々遅れまして申し訳ございません。運転再開ので少々お待ちください。お待たせいたしました。安全の確認が取れたため運転を再開いたします。列車が動きますのでご注意ください。まもなく運転を再開いたします。